今日の、範囲なんですけれども、その、線形結合、線形独立ですね、線形独立というところから話を始めたいと思います。で、皆さん、その多分演習の授業も取っていて、気づいていると思いますけれども、講義と演習でこう進み具合が若干違うかと思います。で特に今の段階では演習の方がですね、講義よりも若干先を行っているのではないかというふうに思います。で、よくその授業アンケートなどで出てくる意見としては、その講義と演習との進度をなるべく合わせてほしいという意見が聞かれます。で、一応我々教員の方もですね、そのなるべく合わせるように努力をしてはいるんですけれども、ちょっと今の段階でその皆さんに一応言い訳として知っていただきたいのは、その少なくともその僕のこの授業においては特にその線形代数を皆さんが最初に学び始める段階で、その初めて出てくる概念ですとか、それから数学的な考え方っていうのに多分皆さん多くの人が初めて触れるわけですよね。そうするとなかなかその最初は戸惑ったり、こう慣れるまで時間がかかったりするのではない、する人もいるのではないかと思います。で、そういう観点から、一応僕の授業、講義では、その特にその今のですね、最初から今ぐらいまでのステップは、かなり時間をかけて、丁寧に、そのなぜこういうことを考えるのかといったような、その動機づけを皆さんに理解してもらえるように説明しているつもりです。ですので、その講義の方が遅くてですね、そのちょっとじれったいなと思う人もいるかもしれませんけれども、逆に言いますと、その勉強の仕方というのはいろいろありまして、最初にまずその計算の仕方に慣れてから、後でその意味を考えるとかですね、ですので、道具の使い方でいうと、先に道具の使い方を教わってから道具の仕組みを知るといったような。そういう勉強の仕方もあると思いますので、皆さん適宜それぞれの、やり方で応じてですね、勉強していただければというふうに思います。で、僕の講義の方なんですけれども、多分今日やるその線形独立っていうのは多分そのこの線形代数の中では最も重要な概念の一つだと思いますので、その辺は丁寧に説明しようと思いますけれども、だんだんもう少し先へ行きますと、そのスピードアップできる部分も出てきます。例えばとですね、これから先、例えば13ページぐらいに行くと、N 項数ベクトルといったような話が出てきますけれども、N 項数ベクトルの話というのは、基本的に今やっているその平面ベクトルですね、こう2つの要素、成分からなる平面ベクトルをこう N 項の成分にこう拡張しましたよという話になりますので、そうするとこの辺に来ると大体の話はその、いろんな性質とか定義はそのこれまでにやってきた平面ベクトルの拡張で済みますから、そうするとじゃあこの辺はその今までとほぼ同じような考え方でっていうことで少しずつスピードアップはできるのではないかと思います。ですので、それまでもうしばらく辛抱してください。何か質問などありますか？はい、それでは、その今日の話に入っていきたいと思うんですけれども、前回までで、平面ベクトルの線形結合ですとか、それから平面ベクトル全体をある2つのベクトルで貼るといったような話をしました。で、例えばその、今までですと、基本ベクトル E1、E2 とかを使うと、その、平面ベクトルの全体を貼ることができるというような話をしたんですけれども、じゃあここでその私たちがちょっと考えたいという思うことは、じゃあどんなベクトルだったらその平面ベクトル全体を貼ることができるのかと、そういうことをちょっと考えてみようと思います。そうしますと、そのどんなベクトルであれば、
その任意の平面ベクトル、この x、例えば x ですね、この x を、線形結合で表すことができるかと。で、まあ、言い換えてみれば、その、まあ、どんなベクトルであれば、その平面ベクトル全体の集合 R2 を、まあ、貼ることができるかと。で、まあ、こういう動機づけでですね、ちょっとその、線形独立という概念に迫ってみようと思います。で、とりあえず、じゃあ、一応問題をこの1枚の黒板に書いて上に先に上げちゃいますので、まあ、後から移してください。あ、そうか。ちょっと一回下げますね。ちょっともう一つ追加で書くことがあります。で、まあ、どういうベクトルであれば、その任意の平面ベクトルを線形結合で表すことができるかということに加えて、そのさらに、その、ここにですね、線形結合でのここに、この一時的にという言葉もしくは概念を加えてみましょう。あ、すいませんね、後から加えちゃって申し訳ないんですが、もしまだここまで書き終わってない人は、まあ、続けて書いても構いませんし、一応、まあ、これはちょっとまあ、特徴的な数学の概念もしくは表現だと思うんですが、この一時的にという言葉は初めて聞く人はどのぐらいいますか？はい。演習ではあまり説明は受けてないですか？うん、わかりました。じゃあ、一応初めて聞くという手を挙げた人が、まあ、過半数ですので、多数決の原理じゃないですけれども、一応ちょっと一時的にの、意味をざっと説明しましょう。一時的にというのは、その、まあ、ただ一つっていう意味です。で、数学の場合は特に、そのあるものを、その表す表し方が、一つあるのか、二つあるのか、あるいは無限個あるのか、あるいは全くないのか、そういった、差をですね、かなり、注意深く扱います。で、それはなぜかというと、その、そういうですね、あるものを表すときの表し方の通りの、その、個数っていうのがですね、そこにの背景にあるこの数学的な性質にかなり大きく影響したり、あるいは大きく依存したりしているということがよくあるんですね。で、皆さん、そうですね、その線形代数に関連する例で身近な、というか今まで多分勉強したことと思われる例で考えますと、例えば線形代数の元になる概念の一つとして、皆さんは連立次方程式の解き方を習ったと思います。で、連立次方程式を解いたときに、じゃあその解の個数が一体何個になるかというのを、多分いろいろな問題でいろいろな通りのですね、答えを経験したことがあるのではないかと思います。ある場合には解がただ一通り存在するし、ある場合には解なし、そうでない、また別の場合にはその解が無限個になると。で、まあ一見ですね、それは問題によってその、まあ、何かが異なるから、そのまあ、そういう解の個数が異なるということが起こっていると思われるわけですけれども、じゃあ、それがですね、どういう、根拠といいますか、どういう数学的なその背景と関係しているのか、どういうときにその解がなくて、どういうときに解が一通りだけ定まるのか、といったことは、その、ある一個の連立方程式を解くだけではなくって、その、いろいろな場合の問題を解く、うまく問題を解く上でですね、
その大きな手がかりになる可能性があります。ですので、今までですとその個々の問題を解く解き方とですね、その時に解があったなかったっていう、こうことでこう解があってよかったねって感じで その場そういうふうにですね、昔の人々も済ませていたと思うんですけれども、そのもっとよりですね、こう幅広い世界を対象にすると、じゃあどういった時に解が一個に定まるか、あるいは解が無限個存在するか、あるいは解がないかということをですね、いろいろ調べていくことによって、その連立一次方程式の背後に介在するこの数学の世界の数学の仕組みをですね、より深く理解することができるようになったというのが、まあ今までのその数学の発展の歴史だと思います。ということで、まあ歴史的に見ても、その一位性で、そのこういったいろいろな対象のものの一位性というのを調べるというのは、まあ数学では非常に重要なことの一つです。で、今回はその今ですね、そのどういうベクトルであれば、そのこの平面ベクトル全体の集合 R2 を貼ることができるかということに加えて、さらにこの一時的にどういうベクトルがあれば一時的にその任意のベクトルを線形結合で表すことができるかということをこれから見ていきたいと思います。で、皆さんは多分その線形独立の概念はもうすでに演習で言葉が出てきて、計算もいろいろしていると思いますけれども、一応まあすでに分かっている人はそのそれを導くための流れの復習と思ってちょっと聞いてみてください。そこでですね、そのじゃあ例えばその今まあ A1 から AN っていうのをこの R2 の平面ベクトル、 N 個の平面ベクトルとしましょう。で、この A1 から AN ですね、 N 個のベクトルに対してその任意のまあ平面ベクトルがこの A1 から AN のまあ線形結合で一時的に表せるための条件を考えましょう。一時的に表せるための条件ですね。でもまあ基本的なその説明は教科書の3ページの下3分の1ぐらいからこう始まっているんですけれども、ちょっとそれをですね、今日はこの丁寧にフォローしてみたいと思います。この辺までで後ろの人も見えますか？大丈夫ですか？はい、じゃあ、こちら側右側の黒板使いましょう。それではですね、この A1 から AN までのその線形結合で2通り用意してみましょう。例えば X1 というのを C1A1 プラス CNAN としましょう。でそれから、これ丸1シフトとして、それから X2 というのを、
もう一つですね。D1A1 プラス点点点の DNAN というふうにしましょう。まあこういうですね、その A1 から AN までのベクトルの線形結合を2つ用意してみます。でそこで、もしですね、この A1 から、ああ、そうか、ごめんなさい。もし、まあ、任意の平面ベクトルが、この A1 から、まあ、AN の、線形結合で、まあ、一時的に表されるならば、まあ、次の式が成り立つはずだというんですね。次の括弧1が成り立つはずであるというのは、その括弧1をこれから書きますけれども、括弧1はどういうものかというと、ここにその x1 と x2 という2つのベクトルを取ってきました。x1 と x2 はそれぞれ a1 から an の線形結合で表されています。で、ここでですね、もし x1 が x2 と等しかったとしましょう。今ですね。もし x1 と x2 が等しければですね、その、じゃあ、こちら x1 の方の右辺と x2 の右辺の方の、その線形結合の係数については、何が言えるかっていうと、例えば a1 の係数ですね、c1 と、こちらですね、a1 の係数、スカラー c1 と d1 が、まあ、等しいと。それから、A2 ですね。ベクトル A2 のスカラー、C2 と D2 も等しい。で、同じように、最後、まあ、CN と DN も等しい。で、この N 個の組み合わせが全てそれぞれ等しいということが言えるはずです。なぜ言えるかという理由は、皆さん、ここで思いつくでしょうか。まあ、ちょっとまず写してもらって少し考えてみましょう。これはもしあくまでもその x1 と x2 が等しかったらの話ですね。x1 と x2 が等しかったら、今、この2の辺ベクトルが a1 から n の線形結合で表されていると仮定していますので、こういうことが成り立つはずだと。で、数学、すべての数学のこの論述には証明が、証明することができますので、じゃあ、なんでこうなるかと。いうことを尋ねられたら皆さんどう答えるでしょう。ちょっとこれから今説明するのでそれをよく聞いててください。で、例えばまあいろいろな証明の仕方がありますけれども、これから僕が説明するのは配理法といって、じゃあもしこれこれなんかもしこれこれでないならばっていうような言い方をしますのでちょっと聞いてみてください。それでですね、じゃあちょっと、じゃあ黒板を上に上げてみますね。この記号は他の授業で出てきましたか？
まあ、多分見たことある人もいるかもしれないが、なぜならばっていう記号でよく数学で使われます。ただ、ゆえにはこういう、点を並べたやつですが、それをちょうど反対にしたようなやつですね。で、ただ、この記号はどうも、日本では使われてるんですけど、どうも欧米ではあんまり使われていないという話も聞きます。まあ、ちょっとどういう経緯でこういう記号だったか僕もよく知らないんですけれども、まあ、一応こう書いたら、なぜならばという意味だと思ってください。で、もしですね、その、まあ、X1 と X2 が、まあ、等しいのに、X2 が成り立つにもかかわらず、そのあるですね、i で i 番目の ci と di が等しくないようなものが存在するならばですね。この書き方も皆さん分かりますかね。今これから示したいことは、その x1 と x2 が等しければ、そのスカラーである c1 と d1 も等しいし、c2 と d2 も等しいし、点点点ときて cn と dn も等しいということを示したいんですね。でそこで、どういうことを言う示す、どういう議論の仕方をしようかと思ったんじゃ、x1 と x2 が等しいにもかかわらず、このスカラーの中でですね、こういう等しくない組み合わせがあると仮定しましょう。そうすると、これを仮定して矛盾を導くというのが、まあ、配理法の基本的な方針なわけですね。で、まあ、数学ですと、まあ、ここですね、どこ、何番目の ci と di が等しくないかは、まあ、その状況によるんですけれども、もしかすると c1 と d1 が等しくないかもしれないし、c2 と d2 が等しくないかもしれないし、あるいは、c1 と c2、D1、C2 と D2 の2つの組み合わせが等しくないかもしれないし、いろいろな等しくない組み合わせというのが考えられるんですけれども、まあ、少なくとも1個等しくない組み合わせがどこかにあるとしましょう。そこまでいいですか。で、こういうですね、そのスカラーで等しくない組み合わせが1個でも存在するならば、その、まあ、X1 と、X2 ですね。X1、この X1 と X2 を、A1 から AN の、まあ、線形結合で表す表現は、まあ、少なくとも、まあ、2通り存在すると。すなわちこれ一時的でないというわけですね。これここをまあ理解していただくのが多分これから のいろいろな議論をしてくれて一番重要なステップですので、よく考えてほしいんですけれども、まあちょっとこれがですね、分かりづらかったら、例えばじゃあベクトル x1 と x2 が成り立つにもかかわらず、この c1 と d1 っていうその最初のスカラーですね、最初のスカラーが異なる値だったとしましょう。例えば C1が1で、それから D1 がマイナス1だったよと。そういう状況を考えましょう。そうすると、例えばその X、その時に X1 は
まあ、C1 が1ですから A1 プラス点点点点っていう表し方ができて、で一方で X2 はマイナス A1 プラス点点点点っていう表し方ができて、でところが今ですね X1 と X2 が等しいとこう仮定していますので、そうすると何が言えるかっていうと、これ同じものを表すのにこう2通りの異なる表し方があるということになってしまいますよね。まあ A1 の係数が1かマイナス1かって、その2つの2通りの少なくとも2通りの表し方があることになってしまうと。で、でこれはところがその何に矛盾するかっていうと、もともとこの2のベクトルが A1 から An の線形結合で、ただ一通りに表されるということを仮定していたので、ところが実際にこういうことをやったら一通りじゃない例が出てきたと。これはおかしいと。何がおかしかったかっていうと、X1 と X2 が等しいのにもかかわらず、ここで C1 と D1 が等しくないというような仮定をしたからだと。ということは、もし2の平面ベクトルが A1 から An の線形結合でただ一通りに一時的に表されるならば、その X1 と X2 が等しいときには、それぞれのスカーラーが全部等しい組み合わせにならなければならないということがこう言えるわけなんですね。で、その線形独立の定義に至るまでに、この括弧1の式をですね、いろいろ変形していきますけれども、ここの括弧1式が一番の出発点になりますので、この括弧1式の意味をちゃんと理解しておかないと、それから先の議論も、多分よくわからないまま終わってしまうと思います。だからこの最初のステップはきちっと理解しておいてください。はい。何か質問ありますか、ここまで。一応ここが一番大事なところで、あとはもう式変形なんですね、ほとんど。まあ、もしまた疑問が出たりしたら、後で個別に質問してください。じゃあ続けます。でですね、じゃあ次に、まあ、右の、どうだったかな、今消しちゃったか。あ、そうか、先ほど書いたその右の方の黒板の一番上にある1式と2式っていうのが あるんですけれども、1式ですね、1式からこの2式を両辺引きましょう。でそうしますと、両辺引きますので x1 マイナス x2 イコール c1 マイナス c2 あ d1 ですね、 d1 かけるベクトル a1 プラス点点点が来て cn マイナス dn かけるベクトル an と、まあ、こういう式が得られます。で、まあ、これを3式としましょう。まず式変形をするとこういう式が得られるんですね。そこで次にこの括弧1より括弧1っていうのは先ほどの条件式で、もし x1 と x2 が等しければC1 イコール D1、C2 イコール D2、同様に CN イコール DN が成り立つよっていう、そういう、まあ、結論なんですけれども、
そうすると、あの括弧1からですね、この3式を見ると、次の括弧2が成り立つと。じゃあ、どういうのが成り立つかというのをちょっと見てみましょう。括弧1式で、x1 と x2 が等しければという条件がありましたよね。だから、x1 と x2 が等しければという条件があったんで、この3式にそれを当てはめると、x1 と x2 が等しければ、この3式のここの部分は0になりますよね。そうすると、3式の右辺は、0になって、ごめんなさい。x1 と x2 が0だ。ごめんなさい。x1-x2 が0です。ごめんなさい。x1-x2 が0ならば、だから、その、括弧1式の条件を、この、括弧1の条件をこの丸3式に当てはめると、x1=x2 ならばって言ってるので、それはその x1-x2=0 ならばっていう式に置き換えられますね。で、この括弧1の右辺の方では、C1=D1、C2=D2、といって CN=DN となってましたから、これを、この3式のように置き換えると、C1=D1=0、点々ときて、同じように、CN-DN=0 と、こういう条件に置き換えることができます。ということは分かりますか？だから、この括弧2というのは単にその括弧1を同じ意味のことをこう言い換えただけなんですね。よく考えると分かると思うんですけど。一応こういう言い換えができるということに注意してください。ここまでいいですか？で、さらにですね、さらに式変形をちょっとやっていくんですけれども、さらに、丸3式の x1-x2 を、x と置いて、それから、ci-di ですね。これ i は1から n までこう取るインデックスなんですけれども、これを bi と置くと、括弧2、上の括弧2から下の括弧3が成り立つということが分かります。それが具体的にどういう形になるかというと、x が0ってことですね。その、x1-x2 を一つの x で表していますから、x が0と。すなわち、この x っていうのはどういうものだったかというと、この3式でこの ci-di っていうのを bi に置き換えて表しますと、 b1 a1 プラス点々点の
まあ、BN、AN だったわけですね。まあ、あの上の3式の置き換えたと。で、でこれが、まあ、0ならば、どうなるかというと、この括弧2の右辺ですね、括弧2の右辺でこういうことが成り立つって言ったのを、この CI-BI の DI との BI に置き換えましたから、B1 イコール B2 イコール BN は0と。これ括弧3と書きますけれども、こういう形でこう書き換えることができます。ここまでいいですか？こういう書き換えができると。で、ここで大事なことは、じゃあこのですね、式がこういう関係式が、その今ベクトル x ってこう何気なくこう書いたんですけれども、このベクトル x っていうのはどんなベクトルなんでしょう、平面ベクトル、どんなベクトルでもいいんでしょうかっていうことをちょっと考えますと、もともとこの x っていうのは先ほど書き換える前はこの x1-x2 っていう形で表してるんですね。で、ところがこの x1-x2 っていうのはの x1 と x2 はそれぞれそのどういうベクトルだったかっていうと、互いに等しいと言っているだけで、そのどういう条件で取らなきゃならないってことは特に言ってないですね。だからとりあえず x1 を平面ベクトルから何か勝手なものを1個取ってきなさい。で、x2 は x1 と等しいものを取ってきなさいというふうにしただけなんで、そして x1 と x2 っていうのは、まあ、何でもよいと。2の平面ベクトル、なんですね。で、ということなんで、この実はこの x っていうのも、その実はまあこれとまあ0っていうことなんですけれども、結局はその x がまあこういうですね、その A1 から AN の線形結合で書かれていて、で、もしこの線形結合で得られるこの x が0ベクトルならば、この B1 から Bm は全て0になると。そういうその条件がここで導かれたということがまあ分かると思います。分かるわけです。ということで、今までの話をまとめますと、一つの命題にまとめることができて、まあそのこういうことが成り立ちますよっていうこの数学の一つの性質の主張ですね。まあ、任意の平面ベクトル x がその与えられた a1 から an の線形結合で一時的に表されるならば、
次のことが成り立ちます。すなわち、B1A1 プラス、点点点点の BNAN。ここでその B1 から BN というのはスカラーなんですが、まあ、こういったその線形結合がもし0ならば、こういう条件を満たすそのスカラー B1 から BN の値というのは、0に限るというのが、ここまでの議論で分かったことをこう命題として書きました。で、まあ、この式を、条件式を星印で書いておきましょう。で、実は得られたものとして、この星印のこの条件ですね、この条件のことを、その、線形独立と言ってるわけです。もしくは一次独立ですね。ということで、まあ、ようやく講義の方も、その一次独立、線形独立の概念に到達しましたので、まあ、一応ちょっと面倒ではありますけれども、一応定義として、もう、はっきり書いておきます。上に上げます、ね。でその線形独立の定義をもう一度改めて書きますと、平面ベクトル A1 から AN が線形独立または一次独立と思います。とは、もしその A1 から AN の線形結合ですね、が、まあ、0であるならば、その線形結合に現れるスカラー B1も B2 も同じように BN も全て0に等しいというのが、まあ、線形独立の定義です。で、この線形独立の概念は、先ほどですね、その線形代数の中でも非常に重要な概念の一つですということを述べましたが、どのぐらい重要かといいますと、多分これから
その線形代数を勉強していく、もしくは理論を作っていく中で、いろいろな証明がこうをしていくことになると思うんですが、まあ、その至るほぼ至るところでこの線形独立性を使ってこう何かを示すということがよくあります。で、これは単にその皆さんがこの線形代数の授業で学ぶ線形代数の範囲にとどまらず、そのもっとより高度なこともこれからというかこの外にいろいろあるわけなんですけれども、そういったいろいろな理論を作っていく中でですね、それらを証明するときに非常に頻繁にこのベクトルの線形独立性って使うんですよね。で、まあなんか線形代数でその数学のなんか問題解こうと思っていて、線形独立と付き合いがない日はないんじゃないかと思うぐらいです。で、まあ非常にそのまあ基本的な概念なんですけれども、まあどこでいろんなところで出てくる重要な概念ですので、よくまず覚えておいてください。で、線形独立という言葉がありますと、それとこの対応する概念として線形重読という言葉もありますので、一応まあ書いておきます。で、まあ定義としては非常にこう単純なんですけれども、一応、まあ、平面ベクトル、それ A1 から AN が、線形独立でないとき、まあ非常に当たり前っちゃ当たり前ですね。線形独立でなければないようなものは、線形重読だというんですね。まあ平面ベクトル A1 から AN が線形独立でないとき、この A1 から AN は線形重読。もしくは、一時独立、いや一時重読ですね、ごめんなさい、一時重読ですね。であると言います。ここまでいいでしょうか。何か質問ある人いますか。はい。で、ここまでのところで、教科書で言うと どの辺までやったかなって言いますと、まあ、非常にゆっくりなんですが、4ページの例題 1.1 の上あたりまでこう来ました。でですね、そこでですね、ちょっと教科書に戻ってみますと、その教科書の4ページの、
例題 1.1 のすぐ下ですね、こういうことが書かれてあります。以上の考察から、ベクトルを A1…AN による線形結合で表すとき、その表し方が一時的である必要十分条件は、A1…AN が線形独立であることがわかると。わかると書いていますけれども、数学の教科書でわかるという言葉には特に気をつけてください。数学の教科書であることがわかると言ったらば、皆さんに読む人にとっては分かれと言ってるのと同時ですのでよく気をつけてくださいね。それ で実はここでですね、非常に大事なことを言っていて、必要十分条件って言ってるんですね。で、先ほど のこの線形独立の定義を行う一つ前の命題では、任意の平面ベクトル X が A1 から N のによる線形結合で一時的で表せれる、その一時的で表せるならば、その A1 から N が線形独立ですということをやったんですね。だから一方向を示したんですけれども、で本当は逆も言えるはずで、その逆にその A1 から AN が線形独立ならば、その任意の平面ベクトルを A1 から AN による線形結合で一時的に表せるということもこう言えるはずだということを、ここの教科書の本文は述べていることに気をつけてください。一応注意するためにそれを一つの命題として書いておきます。ベクトル A1 から AN が線形独立ならば、任意の平面ベクトル X は A1 から AN の線形結合で一時的に表せる。一応先ほど の示した述べた命題のこれ逆ですね、逆も成り立ちますというのがこれ大事なところです。で、この証明なんですが、これはですね、多分今までのような議論をですね、こう自分で考えるいい題材の一つになると思いますので、これは皆さん各自にお任せします。で、僕の講義ノートには、証明も書いてありますので、くれぐれも1分考えて、ちょっと分かんないやってすぐに見ないで一応
まあ、ちょっとは人によって、まあ、1時間とか3時間とか分からないですけど、まあ、一応頑張って考えて、やり尽くしたとこう思ってから僕の講義ノートをこっそり眺めてみてください。で、あと、まあ、これはそのどちらかというと僕のこの責任なんですけれども、必ずしもこの講義ノートをですね、この字が読みやすいとは限りませんので、もしその見てこう分からない部分とかですね、それから誤りなどありましたら教えていただければ幸いです。で、一応ですね、この命題で実はその最初にこの授業、この時間の最初に提起した問題のに対する答えが明確に現れていることを今日は皆さん知ってほしいと思います。で、今日ですね、その最初に書いた問題はどういう問題だったかっていうのをもう一度思い出しますと、どんなベクトルであればその任意の平面ベクトルをその線形結合で表すことができるかということを調べましょうということなんですね。で、この命題によりますと、これから何が分かるかっていうと、線形独立なベクトルを持ってくれば、その任意の平面ベクトル x っていうのはこの a1 から an の線形結合で表されるという、その今日の授業の最初に提示した問題の答えになったわけですね。で、しかも、この命題はより強いことを言っていて、ただ単に任意のベクトルが表されるだけじゃなくって一時的に表せると、ですので、そこがより強いこと、内容を主張しているということに気をつけてください。ですので、まあ、今はちょっとあまり実感湧かないかもしれませんけれども、この一時的に表せるというのが、この後ですね、例えば微分方程式を解いたり、それから、まあ、もっと一般的な線形写像というものを考えたりする上で非常に強力な道具になると思います。はい、いいですか。そこで、まあ、そういったですね、その一時独立、線形独立で、かつその平面ベクトル全体を貼るような便利な道具を何か名前つけましょうっていうことで、その規定という名前をつけていますので、これ教科書の5ページの上の方にありますので、ちょっと確認してみてください。今はその平面ベクトルの世界しか考えていませんので、ここにあるベクトル A1、A2 では2個しかないんですけれども、まあ、とりあえずこのベクトル A1、A2 が、線形独立で、まあ、かつ R2 を貼るとき、A1、A2 を R2 の規定と言います。ということで、一応ここまでがその線形独立の説明ですけれども、何か質問ありますか。はい、じゃあ、残り時間あと10分ぐらいなんですけれども、その次のセクション 1.2 に入るんですが、
平面ベクトルの幾何的な意味というところなんですが、前の時間でそのこのセクション 1.2 の前半ぐらいはやっておりまして、で今日はその後半の教科書でいうと8ページの下半分、ベクトルの内積のところからやりたいと思います。一応そのセクションの見出しを書いておくことにしましょう。平面ベクトルの幾何的意味の大体8ページあたりからやるということで、内容は主にベクトルの内積です。ここまでいいですか。で、教科書を読んだ人もいるかと思いますが、なるべくなら読んでおいてもらえた方が嬉しいんですけれども、その数学の教科書の書き方っていうのはいくつか異なるその論述の仕方があると言っていいのではないかと思います。で、一つは、この教科書でのその内積の書き方のように、例えばこの教科書ですと、じゃあベクトル A と B のなす角角度 θ を考えようという話から始まってですね、このこれに関するその角度とかそれから A と B の長さに関する関係式をいろいろこう変えていくと、皆さんも多分高校の数学で習った余弦定理が出てきて、でそこからその、ベクトル A と B となす角に関する量が出てきて、でそこで、これこれをベクトル A と B の内積と置くと、こういうことが、こういう関係式が成り立つというような説明の仕方をしているものもあります。で、これはどちらかというと、道具をですね、皆さんに見せるときに、実はこれからこういうことをします。でこういうことをするには、こういうことをやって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 、こういうことをやるんだけれども、こういうことをやるためには、こういう道具があるとうまくいきます。でそれで、こういう道具を使いますっていうような、こうなんか目的から説明するような、道具を説明するような説明の仕方が、まず一つありますね。で、逆に、その数学では別の説明の仕方として、最初にこう道具を見せるという説明の仕方があります。ここにこういう道具があります。で、この道具っていうのは実は、こういう問題に対して、こういうことをやって、こういうことをやって、こういうことをやって、こういうことを使うと、こういうことができます。というような説明の仕方があります。で、数学、他の分野もかもしれませんけれども、数学のですね、教科書の書き方も、今のような2つのやり方、1つは目的からこう説明するやり方と、それから道具を先に説明するやり方と、2つありますので、それはちょっと皆さん、どちらが読みやすいかっていうのは、皆さんそれぞれの判断によると思いますが、今回は教科書の方がその目的からこうずらずらと説明していく読み方やり方になっていますので、僕の授業の方は先に道具を出してから、その使い方というか性質を説明する形でいきたいと思います。ですので、その差をですねちょっと感じていただければなと幸いです。ということで、ベクトルの内積なんですけれども、まず、ここの授業ではその内積という道具を導入しましょう。
内積っていうんですけれども、まあ、平面ベクトル、2つの平面ベクトルを用意します。A は A1 と A2 を成分に持つ。それから、B は B1 と B2 を成分に持つ。まあ、これらに対して、成分同士の積ですね。第一成分の A1、B1 の積と、第二成分、A2、B2 の積の和ですね。これを、まあ、A と、ベクトル A と B の、まあ、内積と言いまして。で、記号では、このベクトル A とベクトル B、ベクトル A カンマベクトル B をこう括弧でくくったもので表します。まあ、多分皆さんも演習などでも取り扱って慣れていると思いますが、一応数学ですので、最初に道具を出すときには定義と書くというのがお約束ですから、定義として書いておきます。ですか。じゃあちょっと上げましょう。で、じゃあ次にその、この内積という道具がですね、どういう性質を満たすかというのをこう命題として書いておきましょう。まず、平面ベクトル A。と、まあ、B ですね。A と B の成す角度を θ とする。で、一応思い出してもらいたいんですけれども、もともと平面ベクトルっていうのは単にその実数を並べた数の組だったから、そのなす角度っていうのは最初の段階ではなかったわけですよね。でところが、前回だっけ、前回前々回の授業でやったように、その平面上の矢印をつけた向きをつけた線分ですね、向きをつけた線分とこの平面ベクトル の対応付けができるようになったから、そうするとこの平面ベクトルのなす角っていうのはそのそれらの平面ベクトルに対応する、まあ、表すですね、矢印の、まあ、なす角というふうに、こう、考えられるわけ、考えることができるようになったというのに注意してください。で、この平面ベクトル A と B のなす角度を、まあ、θ としたときに、このとき、A と B の内積というのは、まあ、これ多分皆さんよく知っている公式だと思うんですけれども、ベクトル A の長さと、ベクトル B の長さと、まあ、コサインしたですね。これが成り立つ。というのが、まあ、ここで一応確かめておく命題でして、まあ、教科書ではその8ページ。の後半から9ページの前半にかけて、内積の導入に至る部分で説明されている内容です。というところでですね、ちょうど時間が来てしまいましたので、次回はこの
今のですね、その命題の証明から入りたいと思いますが、何かここまで質問ありますか？はい。で、まあ、今年はどうもその、あの5月の連休が、喜ぶべきか悲しむべきか分散してしまいまして、次回の授業は、来週の火曜日ですよね。こう連休の谷間にまたこの教室で授業をやります。でついでに今後の予定を述べておきます と、来週は金曜日がその連休の後半でお休みですので金曜日がなくて、で連休明けの再来週の火曜日は確か月曜日の授業の日になっていますので、再来週の火曜日もなしということで、来週、だからこの授業は来週火曜やって、再来週金曜というペースでいきたいと思います。まあまあ、もうちょっとですね、ゆっくり進んでしまうかなと思いますけれども、まあ、複数数終われば少しペースアップできると思いますので、まあ、ちょっと連休の谷間にやるというなかなかしびれるスケジュールになりますが、ぜひ皆さん、頑張りましょう。で今日はこれで終わりにします。お疲れ様でした。